おお、懐かしい。しんのすけちっちゃいな。思えばこの頃は仕事も忙しい時だったし、空回りしてたな俺。ミサエも大変だっただろうな。そんなしんのすけが今じゃ兄貴だもんな。子供ってちゃんと育つんだな。俺もちょっとは成長できてんのかな。え、館長、成長だよ。父ちゃん大人でしょ。もう大きくならなくてもいいんじゃない。おアクションキック。